主に日本の歴史のことを話すラジオ、略しておもれき、パーソナリティのケリーです。みなずきです。この番組はただの歴史好きの僕たちが毎回一つの歴史のテーマをもとに雑談する番組です、うん、なお僕たちは専門家ではありませんので内容に関してはご容赦ください。はい、はい、おもれきね、第174回目です。174、はい、何、宮崎さんは何ですか？トニー・タニー。トニー・タニー。ソロバン・マンダ、はいはい、知ってます？知ってるよ。ちょっと最近ケリーさんの中でちっちゃなマイブームが起こっておって、ああ、トニー・タニー。トニー・タニーのブーム、うん、どういうこと？なんか音楽を聴いてるんです今。ああ、サイザンス・マンモとか。サイザンス、サイザンス、うん、とかブクブク・マンモとか、はいはいはい、うん、聞いてて面白いなって、言葉のなんか変な英語と日本語をこうごちゃ混ぜにした、はい、言葉の遊び方が面白いなって思って。なんでそんな知り合ったきっかけは？なんかね、アマゾンでなんか CD ないかなみたいなのでいろんな人の見てたらたどり着いて、トニータニーのベストアルバムがあるんだみたいなのがあって、買ってみて聞いてたら、うん、サイザンスマンボウは昔から知ってるんですよ、うん、宮城真理子と一緒に歌ってたの。いや、そこまで知らないけど。宮城真理子さん結構僕らの業界じゃ有名なのよ。あ、そうなんですか。まあ、昭和20年代は女優でかタレントで活動してて、昭和30年代ぐらいになると障害者の障害を持った子どもたちの福祉施設を作って、そっち方面にこう浸透して、そっち業界ね、はいはいはい、で現時点まだご存命なんで、うん、まあ、そういう活動を今もされてるのでっていう人が、トニータニーと一緒に歌ってたんですよ、うん、なるほど。サイザンスバンドでとかっていうので、うん、はい、ちょっと聞いてて、こうちょっと見た目がほら今はや去年流行ったピコ太郎さんみたいで、ちょっとそれもちょっとナイスタイミングなのかなって思って、うん、結構ご苦労された人だよね、子供誘拐されたりね。そうですね、いろいろありましたね、あの人は。まあ今時ね、今誘拐なんてめったにないですけどね。失礼ながらご存命なの？トニータニーはもう死んでるよ。死んでる、うん、あ、亡くなってる、うん、だ昭和の終わりぐらいに。あ、そんな昔ですか、うん、亡くなっておりますね、うん、さあ今日はですね、原始時代に久々に。原始？原始時代ですよ。何？おもれきの区分的にはこれ原始時代になるんですが、ああ、うん、そうか、うん、古代より昔を原始時代とちょっと歴史のない時代、はい、ないわけじゃないんですが、今回はね、縄文時代のですね。縄文、はい、おお、珍しいですな、そう、たまには。初めて？いや、そんなことないよ。縄文土器とかやったもん。やったっけ？やったやった、遠い二桁の回の遠い二桁、うん、かなり遠いな、うん、今日はね、縄文時代の土偶についてですね。ああ、土偶、はい、まあこの縄文時代って言ったら土偶、弥生時代って言ったら、弥生じゃないから、古墳時代って言ったら埴輪じゃん。あ、埴輪、ね、まあ土でできた人形よ、焼いた、うん、うん、どっちが好き？埴輪と土偶。埴輪、ね、僕もどっちかって言ったらそっちも好きだけど、土偶は土偶で魅力的なデザインがたくさんありますね。皆月、うんうん、さんは土偶を初めて知ったのはとかなんか記憶あります？土偶を初めて知った、うん、こういう土偶の人形っていうの、これを初めて見たとか存在を知ったって。いやー、だ小学校の頃親父の実家が結構縄文時代の大きな遺跡のある近くで、はあ、博物館連れてってもらって、そこでかな、そこで見たぐらいかな。僕はね、土偶をね初めて知った、これもなんか前喋ってるような気がするけど、筋肉マンなんですよ。出た、絶対言うと思った。だって土偶マンっていたんだよ。で、なんだっけ、遮光器
土偶っちゅうの、そうですね、あのでっかいお目目の、はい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 、この形をした超人がいてね、うん、で金消し持ってたのよなぜか、うん、全然本編にも出てこないんだけど言うと思った、うん、でなんじゃこれはってのが僕と土偶の出会いなんですよなあそうですか、うん、であの東急ハンズとかに行くと売ってるのよ土偶、あ庭も売ってるけどミニチュアとかありますね、うん、でいいなって思ったらね30万ぐらいするのかな、結構でかいやつ、そう複製でかいでかい、え1メートルぐらいあるのよ高さ、土偶ってそんなでかくないでしょ、だ東京ハンズで売ってたらそんなでかいの、埴輪はでかいけど、うん、土偶ってこんなの複製品で作って売ってて、うん、ああ欲しいなこういうでかいの家にとか玄関に飾っとくとちょっとおしゃれじゃね、埴輪は欲しいけどね、うん、埴輪もありますよ、埴輪もね欲しいのあるんだけど家に飾りたいの、あそうどれ、うん、あの踊ってる埴輪、あこれか、あのモーってしたやつ、うん、あれの男女ペアではいはい、はい、で 7-80cm ぐらいの高さの あれちょっと男と女で背丈違うんだけど、そう、ね、あれがね2つセットで2万円でお釣り来るようなのあって、あちょっと置いとくと素敵じゃない、テレビの両隣に右大臣左大臣みたいにこう置くとかいいなって思うんだけど、ちょっと今の我が家には置けないので、じゃあだから死んだらお墓の周りに置いてあげる、あちょっと素敵かも、おぼれき埴輪作ってよさあ、いや埴輪じゃないんです今日は土偶ですね、土偶やで、うん、まあ、いろんな土偶があるんですが、あの国宝に指定されている土偶、あ、はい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 、国の宝として認められた土偶をですね、うん、今日は紹介します。はい。実はですね、国宝にされ指定されている土偶というのは、うん、5つだけなんですよ。5点。はい。うーん、少ないなと思ってるんですが、どれがどの土偶が指定されているのかちょっと紹介します。はい、まず1番中空土偶、中空中に空で中空の土偶ですね、うん、これはね北海道で見つかった土偶です、北海道初にして唯一の国宝だって、あ北海道唯一、うん、はい、ね、昭和50年1975年に函館で地元の主婦が農作業中に畑の中から発見した、うん、そうです、頭から足先までが薄く精巧に作られており、うん、中は空洞で文様もとても素晴らしく、縄文時代後期後半、うん、約3500年前の墓から出土したことが分かっています、うん、はい、で土偶としてのクオリティの高さから2007年、平成19年、10年前ですね、に北海道初の国宝に指定されましたというやつで、ちょっと大きさはこの写真だけではわからないんですが、うん、なんか細長い道具ね、手が肩まで、両手がもう、あ腕が切断されてないです、ないのかな、切断っていうか割れてないんだろうね、割れてんじゃない、なんか割れ口っぽいじゃないですか、割れててても行方不明なのかな、もうないでしょうね、うん、ですね、鎧みたいなの着てるの、でも土偶って女だよね基本、まあ一般的には、まあ、一応おっぱいついてるじゃないですか、あ男のおっぱいかなって思うぐらいぺちゃんこですね、まあ、まな板ですけど、うん、これは A カップっていうの、うーんかな、 A にもならないのか、怒られますね、うん、中身が空洞なんですねこれは、はい、へ全部土偶ってそうじゃないの、違うでしょ、違うんですか、うん、あ本当に土の塊みたいな、普通そうじゃない、あそうなんですね、うん、はい、顔はなんか可愛らしい、そうですね、ダコちゃんみたいな感じですよね、そうそうそう似てるね、うん、確かに、うん、
これがね一つですね、うん、はい、北海道唯一か、ここ、まあ、北海道ね、まあこっちの江戸とか京都とか奈良と比べると、まあ、歴史はそういう意味で浅いからってのはあるのかな、うん、まあね、そのアイヌの人とかの歴史はあるけどね、うんうん、はい、続いて合掌土偶。合掌土偶、はい、これはね平成9年9月、うん、6月30日青森県八戸市の遺跡から出土した縄文時代後期後半の遺物666点が縄文時代晩期の、うん、なんていう、これ川遺跡に代表される亀ヶ丘文化の形成を考える上で貴重な学術資料として国の重要文化財に指定されて、うん、でさらに平成21年にこのそこにあった、合掌土偶がですね国宝と格上げ、十分から国宝にされたものです、うん、ちょっとこれ読んでしろ、各博物館の紹介ページからパクってきてるんですが、うん、合掌土偶の特徴は座った状態で両腕を膝の上に置き、正面で手を合わせ指を組んだポーズをとっていることから名付けられました。体育座りをしてて、で膝の上に手を置いて指を組んでる、はいはいはい、だからキリスト教のお願い の, あの合掌の仕方、あ指組んでんだ、うん、っていう状態です。で両すねの、すねの付け根および膝と腕が割れており、割れた部分をアスファルトを使って修復、うん、長く大事に使用されたものと考えられます。だから当時、縄文時代にアスファルトで修復した。うん、土偶の顔面、体の一部などに、赤色の顔料が認められ、うん、使用された当時は全体が赤く塗られていたのではないかと考えられます。はい。というのが合掌土偶ですね。これ形が、まあ、あの座ってる姿勢とかが、まあ、ちょっと土偶のイメージとは違いますね。違いますね。まあ、顔はねさっきの中空土偶の方が可愛らしいかな。ああ。ちょっといかつい顔してますね。この2つって見たことある？見たことっていうか、頭の記憶の中にありますか？ないです。としてないよね。ない。知らなかった僕も。はい。この東北北部では、うん、縄文時代前中期に、うん、板状土偶。うん、両腕を左右に突き出した十字型の土偶が多く出土しています、うん、で縄文時代後期になると前中期で顔が扁平に表現されていたものが立体的になり前方に突出、うん、両足も表されるようになります。で、縄文時代後期後半はお腹を膨らませ妊婦を表現しているものや、うん、なんて読んだこれは、尊虚、尊虚姿勢でポーズを取る土偶が出現してくるんだって、うん、尊虚姿勢ってこの体育座りみたいなやつかな。いやいや、うんこ座りでしょ。あ、うんこ座り、うん、はい。そんな姿勢の尊虚姿勢の土偶は腕組みをするものが多いが、うん、手を合わせて合掌しているポーズを取るものはこの合掌土偶、今紹介する合掌土偶と青森県津軽市石上遺跡の土偶だけ。で、石上遺跡の土偶は頭部と胴体が別々のものが接合されているので、うん、まあ、ちょっと国宝にまでは至らないと、うん、いうことですね。で、土偶はですね、一般的に完全な形をしているものは非常に少なく、どこか
どこかの部分が欠損しているものが多いそうです、うん、なのでこの合掌土偶は完全な形で、うん、残っているのが、非常に貴重な、うん、あの土偶だということですね。はい、これは、でちなみにこの合掌土偶はですね、高さが 19.8センチ、およそ20センチですね、幅が 14.2センチ、奥行きが 15.2センチです。八戸市が所有しております。これも3500年ほど前の土偶だそうです。まあ可愛くない。一応さっきも言ってましたが、土偶は女性ですよね基本。まあね、一般的にはそう言いますけどね。ちょっとっぽくないな。そうね、はい、と本当これ知らないね。見たこともないって感じですね。三つ目、今度はね、縄文の女神。ほう。考古学史上貴重な発見、うん、平成4年6月からお花沢新城道路の建設ルートにかかる大宇線船形駅の西300メートルの小国川、小さな国、小国川、小国川左岸に縄文時代中期とみられる集落跡の発掘調査が行われました。平成4年8月6日から4日から6日にかけ、調査区内の落ち込み以降の直径 2.5 メートルほど、地下1メートルの範囲から左足、腰、頭、胴、右足など5つに割れた土偶が相次ぎ出土し、復元を進めた結果、45センチと日本最大の土偶であることが分かりました。この縄文の女神は45センチ、でかいね。さっきの合掌さんで20センチだもんね。でも座ってるしな、立ったらそんなもん。ああ、まあね。色はですね、全体で淡い赤褐色、うん、半円形を停止、複数の線香が見られる頭部には顔面の表現はなく、うん、両側には耳飾りを意識した孔があります。穴があります。うん、腕を省略し、かたばった肩から W 字 W 型に乳房が張り出し、腹部には妊産婦を表現した突き出た箇所にへそを表す、なんて読むんだこれは、飛び出てるのが見られます、うん、背中には背骨を表す正中線が臀部まで垂下し、うん、垂直に伸びてて、臀部は後部に突き出た出尻の形をしています。脚部、端部は分離しておらず、足はくっついてんだね。うん、立動として自立する工夫として、パンタロン風の裾広、裾が広い形状です。うん、底面には比較的広いえぐりが見られ、焼きムラを避ける工夫が見られますと。うん、縄文時代中期の作と見られ、人の形姿を究極まで象徴化しつつ、高い様式美を誇る姿は学術的にも造形的にも日本を代表する土偶です。ほう。そしてこの立動土偶は金星の取れた八頭身の美しい容貌から、いつしか縄文の女神と呼ばれるようになりましたと。平成24年9月6日に国宝に指定されました。なんかさ、ウイスキーとかのボトルみたい ね、焼酎のお土産のボトルみたい。言われなかったら人とは思わないかもしれないね。土偶なのって思いますね。うん、パンタロン履いてる。まあまあまあ、せやね。確かにちょっとこれも
今ちょっと紹介してきた3つの中では一番土偶っぽくないね。人に一番遠い感じですよね、うん、人型に。こんな抽象的な姿を縄文人は表現するセンスを持ってたんだ ね、 ね、そうやね。縄文時代中期っていうとどんな時代になるのかい。中どんな時代、何時代、紀元前後ぐらい、あもっと前か、もっと昔だね。あごめん、弥生時代のページ見てた、うん、失礼しました。5000年前か4000年前。あこれ この形で、うん、この土偶の形ガラスで作って、うん、ウイスキー入れてたら綺麗だろうね。あお酒とかいい、うん、確かにね。どうです、これは山形県ですね。出土したのは山形県、どうです？やってんじゃないの？やってんのかな？ね、山形県最上郡船形町、船形町ってとこで発見されました。うん、約4500年前だそうですね。うん、で高さが45センチ、肩幅が約17センチ、うん、お腹の厚い部分で7センチ、うん、で股下足の長さが15センチ、うん、で重さがね 3.155 キロ、復元した当時で約 3.1 キロだそうですね。平成10年に十分に指定されて24年に国宝に指定されました、うん、これちょっと山形県土産でちょっといいかも、ちょっとアイデア料くださいね。はい、さあ続いては、俺なんか実は違うかもしれないよね、土偶と思ってるけどなんか全然違うものかもねとか言う。あでも胸あるよちゃんと。胸っちゃ胸だから、土偶として見ればそうですけど違うものなのかもしれない、わかんないけどね。うん、まあ、土偶なんでしょう。いやまたそうやって歴史研究家ちょっと研究して新説を解いちゃうかも。水月さんの発言で。はい、4番目。縄文のヴィーナス。あこれは知ってるな。はい、これね長野県ですね。うん、長野県何っていうのこれ。茅野市、うん。昭和61年にですね、工業団地の造成してたところから発掘されました、うん、ここが棚畑遺跡というそうです。棚畑かな、うん、これは茅野市最大規模の遺跡です、うん、この遺跡からは縄文時代前期から江戸時代までの生活の跡が見つかっています、うん、特に今から約4000年から5000年前と言われる縄文時代中期と呼ばれる時代については、この土偶をはじめ、膨大な量の優れた資料が出土しました。発見された住居跡は150件以上、完全に復元された縄文土器は600点にもなります。縄文時代の集落は何軒かの家がお祭りなどに使う広場を中心に環状に作られていますが、この土偶もその広場の中の土坑でいいの、土坑、土坑、うん、と呼ばれる小さな穴の中に横たわるように埋められていました、うん、全体像は下方に重心がある安定した立像型で、全長は27センチ、うん、重量は 2.14 キログラム、はい、頭部は頭の頂部は平らに作られ、うんうん、円形の渦巻き紋が見られることから、帽子をかぶっている姿とも髪型であるとも言われています。この像の、ね、模様は、うん、この頭の渦巻き模様以外は見られません。顔はハート型のお面をかぶったような形をしています。切れ長の吊り上がった目や尖った鼻に針で刺したような小さな穴、小さなおちょぼ口などは八ヶ岳山麓の縄文時代中期の土偶に
特有の顔を持っています。山形市中のあたりの特徴を持っています。また耳にはイヤリングをつけたかと思われる小さな穴が開けられています。腕は左右に広げられて手などは省略されています。また胸は小さくつまみ出されたようにつけられているだけですが、その下に続くお腹とお尻は大きく張り出しており、妊娠した女性 の様子をよく表しています。全体の作りは主な骨格となる部分を組み立て、それにいくつかの粘土の塊を肉付けするように丁寧に作られています、うん、表面はよく磨かれて光沢であり、また粘土は雲母が混じっており、金色に輝いています。焼きは一部甘いところがあり、左右には表面が剥がれ落ちていた箇所がありましたけれども、一般に見られる壊れた土偶とは異なり、完全な形で埋められていたものであることは明らかです。この土偶は八ヶ岳山麓の土偶の特徴と造形美を合わせ持つことや、当時の精神文化を考えるためにも貴重な学術資料であることから、平成7年6月15日に縄文遺跡から見つかった中で見つかったものの中で初めて国宝に指定されましたという土偶です。これ教科書に出てるよね。これは有名ですね、縄文のヴィーナス、うん、すごいね、この下半身お尻でっかい、うん、これは見たことある本物、うん、どこにあるのこれ、このこれ長野県の博物館だったかな、うん、おすごいですね、このほとまあ、お尻のでっかいのと、まあ女性の特徴をかなりデフォルメした感じですね。ね、なんで頭平らなんだろうね。これやっぱ帽子なのかな。髪型か帽子かって話でしたね。うん、そう頭、うん、でも髪型でもあり得るかな。そうそう。ああやっぱ面白いね。ねえ、なんであえてこんな形にするのかなと思うけどね。やっぱこう想像力が豊かな人が独特な感性ですよね。普通に人型にすりゃいいじゃんと思うけど、ね、さあ続いて最後の土偶だよ。もう一体、はい、仮面の女神。ほう、仮面の女神の愛称を持つこの土偶は、知能市古都湖の東の中津原遺跡から出土した全身がほぼ現存する大型土偶です。また長野ですね、同じところから、うん、全長は34センチ、重量は 2.7キロ、顔に仮面をつけた姿を思わせる形であることから、一般に仮面土偶と呼ばれるタイプの土偶です。今から約4000年前の縄文時代後期前半に作られました。遺跡のほぼ中央にあるお墓と考えられる穴が密集する場所で、穴の中に横たわるように埋められた状態で出土しました。右足が壊れて胴体から外れていましたが、これは人為的に取り外したことが明らかになりました。お墓に一緒に埋納されたものか、あるいはこの土偶だけが単独で埋められたものかは、今後の研究を待たねばなりません。仮面の女神は顔面は逆三角形の仮面が作られた表現になっています。細い粘土紐で V 字型に描かれているのは眉毛を表現しているのでしょうか。その下には鼻の穴や口が小さな穴で表現されています。体には渦巻きの同心円、たすき掛けをしたような文様が描かれています。足には文様がなく、よく磨かれています。この土偶は土器と同じように粘土紐を積み上げて作っているため、中が空洞になっています。
こうした土偶は中空土偶と呼ばれ、大型の土偶によく見られる形態です。この仮面の女神と似た土偶は長野県辰野町新町遺跡や山梨県韮崎市、なんて言ったかな、後ろだ、五だ、うん、後ろに田んぼの遺跡で出土しています。どちらも20センチほどの大きさであることを考えると、この仮面の女神がいかに大きいかがわかります。平成26年2014年に国宝に指定されました。はい、仮面の女神、これもまた下半身デブな感じね。なんかちょっとでもなんかこのやっぱ下半身がこう安産型の形してるね。ねえ、顔が独特ですね。顔がまあちょっとブサイクですね。三角形のというか、まあ、なんか顔仮面なんでしょうね。後ろ姿の方がなんか土偶っぽいな。まあ足はすごいね。大根足どころじゃないで、株みたいな足になってますね。あ、まあ、服かもしれないけどね。あ、そういう昔 の、 そうそうそう、あの神話とかに出てくる、うん、なんとかって服。これ長野県の茅野市はこんな立派なのが2つも出てくるなんて、うん、土偶王国なんですね。そうやね。保存も良かったんだろうね。まあまあその辺がやっぱり国宝の決め手なんでしょうね。綺麗だっていうのが、はい、このね5つをが国宝に指定されてるのよ、うん、あれあれあれって、土偶マンの土偶は国宝に指定されてないよ。十分にもなってないのかな。あー、遮光器土偶な、どうなんやろ。だってあれ青森県のどっかの駅、この土偶の駅があるでしょ。そうですね、ありますね、亀ヶ丘。 あとさ、あのハートの顔した土偶ってあるじゃない。うん、切手になったやつ、ね、そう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 、うん、なんか顔がハートでさ、鼻がでっかくてさ、うん、なんていうのこれ、何この体、T と Y をくっつけたような。あ、はいはい、手と体幹が T の字 で、うん、で体幹と足で Y を逆さまにしたような感じの、うん、これも知ってるしさ、あとなんかやっぱまたハートの顔形しててさ、頭とかのさ丸が5つぐらいこうくっついてるような土偶もあるじゃん。これも見たことあるんだけど、うん、これも国宝じゃないんだ。なんかよく子供の時から教科書とかで見たようなのは国宝じゃないんだね。ねえ、そのまあ有名有名じゃないとまた違うんでしょうね、国宝の 理由っていうか。でもさ、この遮光器土偶とかさ、すごい作り込んでるじゃん。ね、えでもやっぱ足がないとかいろいろ理由があるんでしょうね。完全な形じゃないとか。これって遮光器道具って、これ片足見つかってないの。ないんじゃない。あ、じゃあ何、お店で見るのは勝手に復元想像で。あ、そうか、普通ついてるよね。うん、あ、そうやね。だから本物はないんだ。写真はないけど、まあまあ左から右か、まあ、右からまあ想像してるんでしょうね。さっきのさ仮面の土偶もさ、うん、なんか片足が取れてたっていうじゃない、うん、なんか宗教的な信仰的なものがあるのかな。まあ一般的にはね、ほとんどがこう砕けた状態で出てくるので、こうなんていうの、自分のこう悪いところをそういうなんでこうさすって捨てたりするんじゃないかなんてよく言うよね、まじないに使う。ひだ人形とかと一緒なんだ。うん、だそういう綺麗な形で出るっていうのは、まあそもそも少ないし。ね、ちょっとケリーさんの持っている教科書によるとね、うん、土偶の役割、出現した当初、土偶は当初からちぶさや腰など女性の身体的特徴を誇張して表現されたものが多い。
また妊娠した姿や子供を抱いているものもある。このことから縄文人は女性の持つ生殖力を神秘と感じ、その力が大地に生える植物やそこに生きる生物、すなわち食料の豊穣をもたらすことを土偶に願ったものと考えられている、うん、しかし顔を表現しない土偶も多くあり、土偶は性を超越した精霊の姿とする説もある。また大部分の土偶が壊された状態で出現し、初めから壊されることを想定して作られたとみられるものもあることから、人々が土偶を故意に傷つけることで病気や災害を土偶に転嫁しようとしたという説もあるという、うん、まあまじない的な、まあそうでしょうね。そうなんだね、うん、で土偶って日本だけじゃないんだよね。あ、世界中にもあるんだよね。まあまあまあ土の人形ですからね。あ、なんか僕もなんてメソポタミアの方かな、うん、あっちの方のなんかそういう道具とか見たことあるけど、うん、あれも女性だったね。ああそうですか、うん、なんか原始宗教的なのは西も東も関係なく、まあね、命を宿すっていうのはやっぱり女性にしかできない、ね、ことだし、それはやっぱり神秘的でしょう。僕の友達もさ、この間赤ちゃん産んだんだけどさ、うん、65時間陣痛、はあ、死ぬかと思ったって言ってましたが生きてんだよね、はあ、強いよね。まあどうだろう、手っ取り早くこの国宝の土偶に見えるのは各地の博物館になっちゃうのかな。そうやね、順番に見ていくの、うん、ね、見たいよね。なんか全員揃うといいのにね。ちなみにあれだね、西日本の土偶はないんだね。ああ、まあまあ縄文はね、むしろこう東の方がこう文化的にはさ、そうですね、進んでますし ね、進んでるというか、うん、あっちの方がいい文化、うん、縄文文化の中心はやっぱり東日本。そうですね、あ、うん、そうだね。あ、行ってみたいな。本物見たことある方ね、またレポートお願いします。どれも見たことない。ね、うん、ドグーマン、東京国立博物館にあるのがあれ、ドグーマンとか遮光器があったっけ、うん、は見たことある。これハートのやつもあったんじゃなかったっけ。ああ、うん、でも国宝じゃないじゃん。違うね、うん、多分ないと思います。はい、じゃあお便りいきます。気になる電光石火さんから。電光石火、はい、うん、ケリーさん、みなずきさん、こんにちは。毎週日曜日、掃除しながら聞くのが習慣です。掃除がはかどって助かっています。さて、温泉番付の回を拝聴しました。紹介されている温泉の中に、私の故郷、上州の湯どころがいくつかありました。他県の方には少々わかりにくい点があったので、補足させていただきます。まず、上州沢渡の湯ですが、うん、現在では沢渡温泉という名で、県内随一の湯治場として、栄えています、うん。場所は草津温泉の手前に位置していることもあり、草津の陰に隠れて目立ちませんが、湯治病院などがあり、いわば知る人ぞ知るガチの湯治場と言えるかもしれません。湯治場、うん、はい、次に、上州草津の湯ですが、皆さんご存知草津温泉です、うん、こちらは説明不要かと思います。私も草津にはよく行きますが、温泉街の数キロ手前から匂うあの硫黄の香りはたまりません、うん、最後に上州湯川尾の湯ですが、うん、伊香保温泉といえば全国の皆さんにも、馴染みがあるかもしれません。あ、伊香保温泉のことだ、ね、伊香保のこと、湯川尾、伊香保みたいな感じで、うんうん、私たちが紹介したのは湯のお湯の川のおっぽって呼んでる伊香保のことなのね、はい、伊香保温泉といえば温泉街中心にある石段が有名です、うん、昔ながらの温泉街の風情が残って
今でも残っており、群馬県民のみならず全国からの温泉客が絶えません、うん、ちなみに個人的には数ある温泉まんじゅうの中でも伊香保温泉清芳亭の温泉まんじゅうが世界一美味しいと思っております。世界一。お越しの際はぜひご賞味ください。余談ですが、私の地元には磯部温泉という温泉があり、現在では寂れていますが、実は温泉マークの発祥の地として知られています。富岡製糸場最寄りの温泉街ですので、製糸場にお越しの際は磯部温泉にもぜひお立ち寄りくださいというふうにいただきました。うん、群馬県の温泉をちょっと補足説明していただきました。地元のね、あの温泉マークは群馬発祥なんだね。ああ今なんか揉めてるでしょ。揉めてんの。なんか地図のマークを変えようっていう話になってて、はこの群馬の人が変えないでくれって言って、え温泉マークを、うん、なくしてどんな形。なんかねお湯にこう人がこう使ってるみたいなマークに変えようっていうのに今地図記号。地図記号そんなに、うん、へえ。外国人が分かりにくいんだって、あの三本線は。あ湯気が分かんないんだ。うわ湯気っていうかね、うん、だからなんか変えようっていうのが出てるけど、ね、草津とかの人がやめてくれって言ってるね。この伊香保温泉清芳亭の温泉まんじゅう美味しいんだって。食べたことある。いや伊香保は行ったことないな。あ お取り寄せをじゃあいや行って食べようよ。群馬の連れに聞くわ。はいありがとうございます、うん、岡山県リスナーのフリーダムチンパンジーさんからいただきました。岡山に詳しい水月さん、またまだ個人旅行で来られていないケリーさん、こんにちは。展示の会を拝聴しいたしました、うん、そういえば展示ブロックは岡山県が発祥の地だったのではと思い出し少し調べてみました。展示ブロックは正式名称は視覚障害者誘導用ブロックというそうです、地面や床に、設置されているあの表面に点や線状の突起があるものです。大体黄色いのが多いですね、うん、考案したのは三宅誠一さん。昭和元年に岡山県倉敷市の青果店の長男として生まれ、後に岡山市に移り住み旅館業を営んでいたそうです、うん、ある日彼は路上でクラクションを鳴らされ、その場でうずくまってしまった視覚障害者が危険にさらされている姿を見ました。町の発明家として有名だった彼はその晩から試行錯誤を繰り返し、資材を費やして昭和40年に展示ブロック第1号が完成します。その2年後彼は展示ブロックの普及のため岡山県盲人協会の会長を訪ねました。ところが何をしに来た、とっとと帰れと追い返されてしまったそうです。どこの誰ともわからぬ男が盲人のためと言いながら金儲けをしようと訳のわからぬものを売り込んできたと誤解されたのでした。しかし彼はこれに懲りず何回となく会長宅を訪ねてみます。訪ねました。やがて展示ブロックの素晴らしさや理解素晴らしさを理解してもらい、その後は良き協力者として展示ブロックの普及に尽力してもらったそうです、うん、彼は自腹で作った展示ブロックを敷いてもらえるように何度も岡山県建設省とかと掛け合い、ついに同年3月世界で初めて岡山県立岡山盲学校近くの横断歩道口に展示ブロックが敷かれることになりました。しかしその後しばらく展示ブロックの注文はありませんでした。彼は長年の苦労と辛労により入院、そして昭和57年私財を投じ人生の大半を公益的事業に捧げた三宅誠一は志半ばに帰らぬ人になりました。去年57歳。やがて県や国からも展示ブロックの有効性が認められ、現在では道路以外でも視覚障害者の転落事故防止のため鉄道のホームの白線も展示ブロックに置き換わっています。また海外にも設置されてきているそうです。
以上、岡山の隠れた偉人を紹介しました。寒くなりましたらでお二人ともご自愛いただく、楽しくてためになる放送を続けてくださいといただきました、はい、ああ、あの点字ブロックは岡山県生まれなんですね。これもちょっと知らなかったですね。あの時々ですね、駅とか公共の施設なんかにこう点字ブロック敷いてありますよね、うん、あれ間違った敷き方してるとこあるんですよ。ああそうなんだ、うん、ちょっとあの向きが、うん、向きじゃなくてね、場所とか点とね、点字ブロックって点と線のタイプと横こう棒のやつとかね、2種類あるんですけど、線はね方向を表してるのよ、うん、向きこっちに線が続いてるよって、うん、で点はね注意を表してるのね、うん、ここで点字ブロック終わり、ここから始まるよとか、うん、あのここで点字ブロックが分岐しますよっていうようなところにあるんだけど、それがねちょっと雑に敷いてあるとこはね、あのそのルールがなんかねじ曲げられて間違った敷き方してるとこがあるのよ。であの2020年にパラリンピックがありますので、はあはあ、世界中から障害者がいらっしゃる、視覚障害者もいらっしゃいますから、ちょっとその辺をきちんと整理しないといけないよねっていうのはねなんか言われているそうですけどね。うん、あのであと結構街のね景観に合わせて黄色じゃない色で点字ブロック敷いてるところもあります。それは独自のあれなわけ、だから本来はダメなわけ。本当はね黄色がね、あの全く目が見えなかったじゃなく弱視、あほとんど水が見えない方はね、うん、黄色が見やすい色なんですよ。ほうほうほう。なのでやっぱ黄色の方が親切かな。あだからあの、ね、タイル敷きに敷いてあるこうね、商店街とかあるじゃないですか、うん、ああいうところでそのレンガとかタイルに合わせた色の点字ブロックってあったりするけど、うん、ちょこっと不し、ちょっと不親切かなとちょっと言いたくなるところがありますね、うん、はい、あの面白い情報ねありがとうございました。はい、じゃあね今日はねここまでにします。はい、おもれきではですね、皆様からの、お便りを募集しております。はい。あの時代に行ってみたいとか、おすすめの歴史漫画、歴史小説、うん、大河ドラマの思い出や感想など、お便りテーマ募集しています。他にもいろいろとお便りテーマがあります。詳細はおもれきのブログをご覧ください。うん、お便りは E メールまたは Twitter のダイレクトメールでお送りください。メールアドレスはおもれき2013@gmail.com、 Twitter のユーザー ID はおもれき2013です。さらにおもれきは YouTube でも過去の回を配信しています。ユーザー登録されている方はおもれきのチャンネル登録もお願いします、はい、ではまたポッドキャストでお会いしましょう。さようなら、さようなら。